前のニュース4年に一度開催されるサッカーの祭典、ワールドカップ W 杯の2018年ロシア大会の組み合わせ抽選会が日本時間2日午前0時からモスクワのクレムリンで行われ、6大会連続出場となる日本の1次リーグの対戦相手が決まる。大会には32カ国、地域が参加。国際サッカー連盟、FIFA、ランキングを機に、1次リーグ A チルダ H 組の競技力が均等になるようにチームを振り分ける。日本は過去5度の W 杯で02年日韓大会と10年南アフリカ大会のベスト16が最高成績。バヒド・ハリルホジッチ監督が率いる今回は2大会ぶりの1次リーグ突破を目指す。大会は来年6月14日にモスクワのルジニキ競技場で開幕。同会場で行われる7月15日の決勝まで約1ヶ月間、全64試合の熱戦が繰り広げられる。共同、次のニュース。